ああもう息上がった。よし。3度目の正直で上がれりゃいいけど。
がね、まっすぐ飛ばないの。あ、本当ですか。勝手にあっちは向いたりこっちは向いたりする。小田さんが着いた途端に風呂入ったよ。でもそれで終わったみたいな。あ、着いた。いや、黒いのが来てたからさ、やべえと思って。これは飛び納めだね。もう体力ないよ。ブロライン見えた。黒いの、波が黒くなってんの。そう、あれがもううわっとこっちからだとね。あ、来た来たと思って。全体に見えるから、あのまま上がっちゃうかなと思ったんだけど、一瞬だけだった。あ、でも塊が来てたから、うん、やべえと思って。まっすぐ飛ばないんだもんだって。またあの先の方強くなって。風上向けてるはずなのにさ、はい、勝手に。いや、胴体着陸にならなかったから。いや、ここでもうスッと入れなかったもんね。結構揺れてさ、今日明日最終日か。僕も飛び。あれ、ハッシーさんやめといたの？やめ。ただストップかかりました。正解正解。楽しくない。怖い方がちょっと勝っちゃいます。最初はね、怖いときは怖ない。いや、思った方向向かないって怖いよね。これでどうやって着陸するのかなと思うと。明日は穏やかな。でも今日思ったほどの寒さじゃなくてよかった。そうですね、なんかもっとしびれるような寒さかと思った。1度とかになるとか。雪が降ってもね、おかしくないような。あ、でも来る時降ってたって。あ、なんか秘密あたりで。うん。そうですね、途中ちょっとパラついてみたいですよね。ここはやっぱ海だからね、雪になることはまずない。鼻水との戦い。これすりゃ曇るしさ。これが冬の醍醐味ですけどね。あれ、船ですか？あれ、蜃気楼？蜃気楼であの、なんか、すごい途切れ途切れになってるんですかね。あれ、一つ。ああ、海面がね。あれ、一つの船？海面から浮いて見えるね。うん。で、なんか、ぶつ切りになってるじゃないですか。アクアラインもなんか、そんな感じで変な見え、変な風に見えてるよね、あれ。空中に浮いてる。あれで一個の船ですかね。あ、ビデオビデオ。あれ、カメラは？蜃気楼出てるよ、蜃気楼。アクアラインの海ホタルが浮いてる。あれ船ですかね、あの浮いてる。多分船だよね、なんか。まあ船だろうけど、あれ一個の船。うん、あの油運ぶ船じゃない？でっかくないですか？船とね、海ホタルが合体してますよ。ああ、他の船もみんな浮いてるね。面白い見えない。他の船も海面との間に隙間がある。あ、ズームで見ると。ああ、なんか海面全体的に強くなっちゃいましたね。ちょっと今日仕事の都合があるんで、また、よろしくお願いします。見てみます。今年はこれで、あ、明日で終わりか。明日も見る。これ、はいはい、あ、これです。お疲れ様です。
こに覗けばいい。それ老眼になっちゃってるからピンポケじゃないかな。確かにこっちの方が見えるかもしれない。海面との間に隙間があるよね、はいはいはい、浮いてる。やっぱ1個の船か。あれ海ホタルと船が重なってるんだよね、はい、ありがとうございます。ブランして遊ぼうか。ああ完全に蜃気楼浮いてる。あの辺の海面日が当たってあったかいんじゃないかな、うん。タンカーかな、コンテナ船かな。いや、タンカーでしょ。あっちはどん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 、なんか天気が悪くなってますね。どんどん広がってるように見える。あれ、降っててもおかしくないね。いや、降ってますよね。あれ、雨雲かな、やっぱり。でも、どんどんなんか黒くなってる。さっきあの辺にいたでしょ。お、でもね、あの辺ずっとあんな感じ。もうちょっと明るかったんですよ。なんかどんどん真っ暗になってる。こっち来るのあれ。これですかね。畳んだ方がいいってこと？まだ降ってる？昨日も夕方降ったからね。雨だなって言ってなかったのに。海岸の木はどんどん黒くなってるから。でもあれは本当に蜃気楼だね。そうですね。向こうの隙間が見えてもね、海面も。いや、さっきからずっと。でもなんか雲自体はなんかこっちにビヨーンって伸びてる。あの橋がさ、はい、海面から浮き上がってるもんね。あ、確かにそうですね。もう、橋自体も。出さないで手前のところまで出して、今日は 10% だから。 10% ってことは降らないと。でもね、14時2時頃に降ります。あ、やっぱあれね、レーダーだと一応こっちに。あと1時間来る、来るの予想。 あれだ、ヤフーの。あ、間もなくに変わっちゃった。もうたった今間もなくに変わった。しょうがねえな。あれは雨なんですよ。